相手から離れようと頑張っております。2番行けたら入れることができるか、後ろから9番10番相手は気持ちよさそう。さあ2番の彼なかなかうまくいきません。池の中に転落してしまいました。さて後ろから来る彼が1番7番6番ですが、後続の亀たち次々と池の中に飛び込んでしまっております。さて2番の亀が池から入れようと2度目の再チャレンジ。さあ2番の亀今度こそ池から入れることができるでしょうか。さて4番の亀は前進再開し池の横を再び通過中。さあ2番の亀は池をクリア。さあしかし後ろから4番の亀がまたもや猛ダッシュを開始しております。さあ突破数が2番4番ですが、4番の亀はまたもやここで U ターン。さあここで突破、単独突破2番ですが、2番はここで動きを止めてしまう。さあしかし後ろから来る亀降りません。後続の亀たちは次々と池に飛び込んでしまっています。やはり今日は暑いのでしょうか。亀たち次々と池の中。さあ2番の亀がやや横を向いたものをなんとか前進再開。最後の集団と同社の横も余裕と通過。さあ2番今度は逃げ切れるかと思いきや、2番の亀もここまで来て U ターン。さて後ろからいつの間にか6番の亀が池から這い上がってきております。6番の亀が池をクリア。さあしかし後ろからまたもや4番の亀が前進を再開しています。突破数が6倍4番、2番の亀は完全に後ろを向いてしまいました。突破数が6倍4番です。さあ6番の亀は落とし合わせ、今日はゴールは目の前です。6番しかし4番の亀は後ろから猛追を